じゃあ皆さん飯食い行くのにグループ分けするからちょっと集まってください。3チームに分かれます。じゃあチョムさん、おはようございます。今日はまたとんでもないレアなもので来ましたね。はい、プジョーに合わせてきました。ああそうだ、フロントハブステア。じゃあ、軽く自己紹介とあと車体の説明みっちりお願いします。はい、ありがとうございます。チャマです。はい、車体の説明お願いします。社名のエリア51というところからも、まあ、飛行機とかね、UFO とかね、宇宙人とかね、うん、そんなようなデザインがなんとなく見えるのかなと思います、うん、で足回りはフロント肩持ちです。でリアは、センターショックですね。フレームの下にショックがあります。あー、ほんとだ。でフレームも、タンク真ん中ですね。フレームからリアショックまでが1本 のフレームがついてる、ダブルグレード、セミダブルグレードなんで意外とフレームもがっちりしてます、うん、はい、なんで見た目も中身もすごいこだわったスクーターになってます。ほんとだ、すごい。おっと、ナンバー、これは地球の技術じゃないですよね。誰かからなんか聞いてるかもしれないですよね。うん、これは、うん、他の惑星のテクノロジーでできたバイクですね。ツーストの50ってことですよね。こんなにでかくて50で非力じゃないんですか。中身はイタリアヤマハのセリエなんで、かなりパワーもあるし、チューニングパーツもいっぱい出てるので。これ本当にイタリア製なの？イタリアですね。台湾じゃなくてイタリアですね。はあ、さすがアプリリア。了解です。じゃあ今日はよろしくお願いします。はい、庭さんです。おはようございます。お久しぶりです。お久しぶりです。今日はまた違うバイクですね。はい、エクスプレスです。いやー、久しぶりに見たな。しかも赤だと本当に優勢株っぽいですよね、はい、じゃあエクスプレスの紹介を知らない人向けにお願いします。はい、しっかりちょっと紹介できるところわかんないですけど、もうパッと見カブなんですけど、うん、カブではありませんまずマニュアルじゃないです、オートマです。でも前後ろから見た時にカブっぽいんですけど、もうここでこのステップアップでカブじゃないことが一発でわかります、これ知らない人多いんじゃないかね。知らない人多いと思います。カブそっくりのスクーター。これエンジンは何系なんでしたっけ？エンジンはですね、ちょっと僕もあんま詳しくないんですけど、なんかこいつ専用らしいんですよ、うん、そうなの？だから同じのがないはずなんですよね。うん、あとタイヤもですね、インチがもうあのカブと違ってこいつだけ。え、これ何インチ？どっか入ってたんだよな、ごめんなさい、忘れちゃいましたけど。え、普通に17じゃないのこれ？16ですね。 16です。だからタイヤも専用なんです。変にこだわっちゃったせいで流用で直せないバイクっていう、うん、素晴らしい仕様になってます。うち昔はよく売ってたんですけどね、これ安く。いや、今時見ないですね。てか昔から見なかったけどね。売れなかったみたいですね。了解です、はい、ではよろしくお願いします。よろしくお願いします。 TDF の津田さんです。おはようございます。今日はまたいいの乗ってきましたね。今日はホンダ AF07B と、うん、改造して、うん、これはエンジンがもう完全にダメだったんで、うん、でエンジンをスーパーディオ AF27 のエンジンに乗せ替えております。おお、ほんとだ。まあ形状がよく似てるんで、とりあえずエンジンマウントだけちょっと加工して他の車両のを利用して、それで積載しております、
マフラーはベリアルグランドスラムがついております、うん、うるさいんですかこれ。まあまあうるさいですね。これ足回りはゼックスのアルミホイル、ゼックスの足回りをつけて、お前は要するに Z4 のフォークっていうか、うん、短いフォークですね、これ車外の、うん、それにスマートディオ Z4 の、うん、ブレーキケーブル対応のマスターシリンダー、要するにここのマスターがここにないの、今ここにあるの。え、そうこの中にマスターが入ってる。へえ、だからワイヤーで駆動して、うん、でこっち側に要するにケーブルでつながってここにマスターがあって、これでディスクになってると。要するにここら辺をいちいち改造しなくても利用できる、そういうやり方があるんですか。へえ、ということで、うん、無難にディスクにはハンドル周りはいじってません。なるほどね。でハンドルは水冷じゃないんでバッテリーなんであそっかそっか水温計がバッテリーなんです。だからここに分かりやすいように B と AC、うん、エアクールになってる。うん。そうか、水冷じゃないんだ。そうです。エンジンは基本的にスーパーで AF27 なんですけど、うん、ZX のエンジンを探してたんですけど、なかなか手に入らないんで、うん。それに27の腐ったエンジンがそのまま乗っけております。了解です。で、カラーリングは本当はこう、もうちょい、ちょっとイタリアンにしました。そこ緑のとこって本当は黒なんですよね。本当は黒とかなんガンベタと黒なんですけど、うん、ここにあの VTAX ってあの、うんうん、ペダルの加速装置だけど、それをわざと消してあります。太くして、うん、ということでイタリアンなカラーリングになっております。はい。じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、津田です。はい。トライのフロントのウインカー右側です。あの一応探しといたんで。ありがとうございます。よかったですね。
オッケーじゃない。ああ、よかった。なんか、はい、なんて。ガンダム2機とフォートムズとヤッターワンはいないですか。ヤッターワン、ヤッターワンどこにいるのかな、ね、ここにはいないな。そうなんですよ、ね、どっかにいるはずなんだ。ヤッターワンが一番興味あるんですよ。じゃあ皆さん飯食い行くのにグループ分けするからちょっと集まってください。3チームに分かれます。カワさんいいな、杏仁豆腐。いやー、杏仁豆腐美味しかったな。メニューいっぱいあるからね、また来たいね、うんうん、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。せーの、3。いけた。イエーイ、一撃です。せーの、3。せーの、2。おー、抜けた。抜けました。おめでとうございます。せーの、2。おー、取った。せーの、0。おー、やっぱり。いきます。せーの、1。おはい、せーの。
そうか、順番的にはそっちなんですね。そうですね、はい、あれそう一斉の1、はい、あ、終わりじゃあ、津田さん、すいません、ごちそうさまです。いただきます。いただきます。食べましょう。いただきます。うまっ。はい、じゃあ初参加の赤坂さんは初めてのバイクの話してないのでよろしくお願いします。初めて乗ったバイク、本当に初めて乗ったバイク。そう、俺免許ない時の話になってる。そうそう、みんなそう。あ、タクトですかね。いつ、何歳、小学校3年の時、ね、あ、じゃあ俺と一緒じゃん。できんの、はい、そんなでっかかったの。あ、いや、近所のおじさんが整備工だったんで、その人に教えてもらって、いじり方で、タクト、ボロボロのタクトを、まあ、掃除して乗るところが始まりました。ちょうど今持ってるから、売ってもらってスーパータクト。スーパータクト、あ、09の方。09ですかね、はい。それが初めての、現地です。免許取ってからは？免許取ってから何台乗ったんですか？免許取ってちゃんと乗った初めてのバイクは？あ、ジョグです。それが、免許取ってから初めての原付です。うちでなんかタクトとかリードとかいっぱい買ってってるけどさ、はい、今自分で乗れる原付なんかないの？この間売ってくれたタクトを、タクトは2台とも使えて、あとのタクトとリードはまだ屋根下に置いてあります。直して乗ってきてください。そうですね、とりあえずそのリードで寸法乗りするから乗ることはできないんですけど、まあ乗りたいですね。次の原付ツーリングは自前でいっぱいあるんだから。そんなに暇じゃないよ。じゃあ次回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。あと友和さん、庭さん、庭さん初めてのバイクの話してないですよ。そうでしたね、多分。あ、じゃあ場所チェンジでこっち来て。届かないですけど。はい、じゃあお願いします。初めてのバイクはまず高校1年の時、16歳の時ですね、原付のバイクを取りまして、免許を取ってから乗ったんだ。そうですね、どうしてもその根がこう見えて真面目なもんで友達が結構もうその時にバイク周り乗ってたんで、確かね、年式ちょっと確か1994年とかその辺の年式のやつでモンキーだったんですね、最初。でそれを友達が乗ってたやつを確か5万ぐらいで譲り受けて、で乗って免許取ってその日に譲ってもらって、2週間後、学校行くのに使っちゃいけないんだけど、使って神社に泊めてて帰ってきたらもうなくなってました。ああだからもう絶対忘れられないっていう最初のバイクですね、モンキーは。でもそれからちょっとトラウマになって、ちょっとモンキーはやめて、結局ディオかなんかですね、結局そこに流れて、みんなでディオ乗ってましたね、当時、はい、ちょっと残念な悲しい思い出があるんで。94年だったらスーパーディオ、そうですね、その辺ですね、みんなやつライブが出てすぐ買った人がいなかった。で基本的に自分の世代の先輩とかお兄さん方がもう卒業しても使わないからっつって社会人になる時に譲ってくれてるバイクだったんで、全部大体もう格安で譲ってもらってたんで、はい、94年式なんだ。大丈夫だったのかな、ちょっと結構古い記憶になっちゃうのあれなんですけど。写真とか残ってないですか？写真はそうっすね、撮ってたけど自分で撮ってなかったら残ってないんですよ、残念ながら。その後4年ぐらい経って20歳ぐらいの時に、多分友達と一緒に熊沢さんと行って、あの町田のガレージに行って、多分モンキーのパーツを探して、多分それ何年ぐらいの話、もう25年とか覚えてね。
あの時はすごいパーツを凝ってて、みんなで1台のモンキー作るんだなんつって拾って、結構値段もこれいくらですかっていくらだったら買うんだっていう感じで、あじゃあ2000円でいいですか、じゃあいいよとか、なんかそんな感じで物のやり取りさせてもらって、本当にジャンクで組んで、あの頃モンキーやってたからパーツいっぱいあったはず、すごい転がってました、フレームもちゃんとあったんで、フレームもいっぱいあったな、なんでまああの YouTube 見て絶対ここだよなと思って、懐かしさで参加させてもらっています。今後もよろしくお願いします。よろしくお願いします。さて、鎌さん、はい、今日の温泉はどうでした？99点ですね。99点、残りの1点はですね、あの長沢温泉に行ってみたいという、まあ旦那さんはね、はい、うん、次回行きましょうね。はい、お願いします。はい。見受け取られちゃいました。明かりのあるうちにちょっと撮らせてもらおう、みんな。はい、釜飯の釜さんです。おはようございます。おはようございますっていうか、もう帰ってきたんですけどじゃあ、はい、今日もまた違うタクトですね。はい、ですね、09タクトの、フルマークです。前回フルマーク S に乗ってきたので、今回はどうしてもお見せしたくて、あのスタンダードのフルマークを乗ってきました。で、はい、これはですね、前期モデルで、なおかつ、キックのないセル指導オンリーのモデルになります。はい、気に入ってる点はですね、キャンディーカラーが残ってるので、磨き上げたらそこそこ綺麗になったので、うわ、美しい、こうと思います。ツヤがありますね。はい、頑張って磨きました。はい、あとそれからですね、今まで皆さんにお見せしなかったんですけど、フルマークたるやどういうものかということで、そのフルマークのトランクボックスをお見せしたいと思います。はい、こちらがですね、小物入れになっておりまして、開くとですね、まあそんなにいっぱいはないんですが、これぐらいの収納スペースになっております。ツヤツヤだ日焼けしてないんですね、ここだけね。はい、ここな、何が入りますか？ここはですね、ウエス、あとペットボトル。そうだね。はい、まあ、そんなとこですね、今となってはね。弁当箱をこう立てて入れたら、ご飯が偏っちゃうっていう感じだね。はい、もう何も入らないんですけど、ただ当時にしてみればこの大きさが重宝したのではないかと、メーカーの苦労も、伺える、あの愛おしい、部分になります。はい、このボックス付きでクレージはなかったんだよね。あ、ないですね。あの1個前の07、07のニュータクトとかはありましたね。
あれあったんだっけ、この、開くやつで。はい、フルマークとフルマークじゃない方と両方ありますね、クレージュが。そうか、はい、これまた張り替えシートですね。はい、これ張り替えシートです。綺麗ですね。はい、どうしてもですね、破けてて、うん、ちょっとみすぼらしかったんで、これもまた好みで、白と赤の、2色をメインに出したくて、白のエナメルシートにしました。あとその他ですね、バックミラー新品にしました。社外品なんですが、新品のバックミラーつけて、純正っぽいですね。赤と白と、あとホイールも白にしました。もともとですね、純正はシルバーなんですけど、やっぱり、80年代は、足元を白くした方がですね、より、80年代っぽくなるなと。そんな感じがしますね。ね、はい、白に塗りました。はい、これメーターの中は前のと何が違うんですかね。はい、ですね、これは、フルマークはスーパータクトと、共通の、パネル板になります。はい、そして、はい、また今日もその例のオバヘルですね。はい、オバヘルですね。今までたぶん被ってたのは、そこね、ちょっとね、はい、日が当たって反射してる、うん、じゃあちょっとこれ光っちゃうので、はい、日陰に持ってきてください。はい、見てください。これ OGK のモデルですね。今まで被ってなかったんですけど、はい、OGK のファインデーというモデルです。でですね、この包帯は、女の人用の小さめの包帯なんで、私のような頭のでかいおっさんが被るにはかなり無理のあるサイズです。耳が入りません、全部。はい。けど、まあ、カラーリングも含めてちょっと気に入っております。はい、今日はこれを被ってきました。はい。あと、それからですね。あ、いいですか？あ、どうぞ。はい、前回ですね、フルマーク S に乗ってきて、リアのカウル、モールがついてるよという話したんですけど、それをですね、比較したいというのもあって、今日これに乗ってきたというのもあります。ここ見てください。フルマーク S についてた、ここのモール。あ、ないね。フルマークの方は、ついておりません。うん。はい。こういう違いがございます。他に違いってあるんですか？何ですか？そのモール以外に。あ、モール以外にですか？キャリアの形が違うとか、ね、2台もこれスーパータクトと、共通の、キャリアになってます。あとそれから、S についてたこちらの、何でしたっけ、キャリア、フロントキャリア、うん、フロントキャリアは当然ついておりません、うん、はい、この辺の違いがあります。前は普通にスーパータクトと共通だもんね。あ、そうですね、スーパータクトと一緒ですね、うん、はい、まあ、スーパータクトの方のクレタクと形は前は同じだけど、ケツがボックス付きなので横幅がすごくボリュームがあると。それがフルマークですね。で S はモールが付いてると。モールが付いてると。はい、で、はい、これですね、はい、キックペダルがないです。キックペダルがないんですけど、はい、はい、バッテリー上がりの時にちょっと対処が困るので、ちょっと今悩みどころになっております。はい、はい、じゃあまた次回もよろしくお願いします。今日は一日ありがとうございました。ありがとうございました。またよろしくお願いします。はい、キリさん、お疲れ様でした。今日はトライだったんですね。前回トライの時はすぐ近所の 10分ぐらいのところに行ったけど、今日は小1時間走ったけど、どうでした？大丈夫そうでした。絶好調です。絶好調。ただケツが痛い、ちっちゃいからケツが痛い。相変わらず美しい。20キロ以内、うん、今日のとこで限界ぐらいかね。いや、もうちょっといってるでしょ。そう、うん、了解です。セールスポイント、うん、セールスって売るわけじゃないけどね。ラメの白、このホイールと、ラメラメのホイールがすごいことになってる、一歩間違えると大理石のようですよね。金の方が良かったですね。ああ、金ラメの方が。じゃあ来月は七沢温泉まで行くので、
もうちょいあれだな、もうちょい出るのがいいかな。もっと大好きよ。そうなんですか。作りましょう。とりあえずこれで。また次回お願いします。りゅうさんお疲れ様です。お疲れ様です。はい。はい。今回は前回に続いてまた参加させてもらったんですけど、今回で3回目か4回目ですかね。結構来てますね。久々にまあ。ジョグ90で乗って2回参加させてもらったんですが、初めて参加させてもらった時以来のバスソーラでまた今回参加させてもらいましたけど、これチャンプエンジンですよね。あ、そうですね、 54V のチャンプのエンジンを積んでありますね。で、一応皆さん綺麗にしてるんで、今日のためにちょっとマフラー耐熱塗料とマフラーカバーも塗って、うん、あとは外装は、まあ、水垢落としかけて、ちょっと綺麗にしてきました。綺麗ですね。今日はあれですね、今回初めて行った温泉だったんですけど、その前に前回行ったあの元物がある柳ヶ沼の温泉まで行ってから、そこでまたレトロなラーメン屋さんに入って美味しいラーメン食べて。今日は、お店どこ行ったんでしたっけ？一服ですね。一服どうでした？一服は良かったですね。セットのメニューも結構すごく多くて、うん、はい、まあ、自分は冷やし中華と生姜焼きの丼のセットを頼んだんですけど、まあ、美味しかったですね。あそこいいっすよね。そうですね、いいですね。また行きたいですね。まあ、前回行った、ね、ところも良かったですけど、うん、結構いい店があるんで、またぜひ行きたいですね、はい、あそこの温泉も良かったでしょう。そうですね。でもさ、あの、はい、ずっと入ってた外の一番上のところって熱くなかった？熱かったですね、あの薬湯みたいな。あそこだけね、源泉かけ流しで、あそこが一番効く。あ、そうなんですね、うん、あ、そうですね、なかなかしばらく入ってられなくて外出ちゃったんですけど、熱くていや、ずいぶん長く入ってたじゃん。そうですね、ちょっとのぼせましたけど、うん、はい、まあそこ広くて結構ね、いろんなところが、ね、うん、あってよかったですね、はい。じゃあ来月はまた七沢行くので、はい、あ、はい、よろしくお願いします。ジョグかな、ね、ジョグ牛種かな。あ、そうですね、今日なのでちょっとまあまあいろいろありましたね。まあ楽しかったじゃないですか。そうですね、楽しかったですね、はい、じゃあ次回もよろしくお願いします。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様です。はい、マフラー屋の赤坂さん、原付ツーリング初参加、お疲れ様でした。ありがとうございます。どうもお疲れ様です。今日は自分のバイクじゃなかったけど、はい、そうですね、次は何か作って。そうですね、車体はあるんで、まあ何か用意できたらなと思います。うん、で今日はありがとうございました。次厚木だからさ、近いでしょ。あ、そうなんですか。うん、近いですね。毎月第2日曜日にやってるので。あ、了解です、うん、またもし体が空いてたらその時よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございました。あ、こちらこそありがとうございます。お疲れ様です。それでは皆さん解散です。お疲れ様でした。また次回もよろしくお願いします。今日も一日ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあ今日もありがとうございました、はい、気をつけてね。来月もお願いします。はい、失礼します。帰ります。お疲れ様です。はい、なんとか帰ります。じゃあ、お疲れ様でした。はい、気をつけて。お疲れ様です。じゃあ暇な時はまた遊びに来てください。はい、失礼します。はい、お疲れ様でした。
お疲れ様でした。またお願いします。気をつけて。お疲れ様です。気をつけて。お疲れ様でした。あー、誰だよこれ、ボール置きっぱなしのやつ。